こんにちは。エラ島共生進化機構プロジェクト研究総括の深津武真です。皆さん、シラミっていう虫がいることはご存知の方多いと思うんですけれども、実際に見たことのある方っていうのは少ないんじゃないでしょうか。シラミとはですね、シラミ浄化に属する昆虫類の総称です。世界からね、500種類ぐらい知られてるんですけれども、すべて脊椎動物の血液のみを吸って生きている吸血性昆虫です。で、高度な宿主特異性があって、要するに特定の動物にのみ寄生して、その体の表面で一生を過ごしています。例えばコロモジラミは人、サルジラミはサル、ブタジラミは豚のみに寄生します。で、人には3種類のシラミがいます。で、頭ジラミが頭髪に、コロモジラミが衣服に、そして毛ジラミが陰部に寄生します。で、これはコロモジラミの一生です。成虫は交尾して、衣類の繊維の上に卵をくっつけて産みます。で、卵から帰った一霊幼虫は血を吸って成長して、二霊幼虫、三霊幼虫、成虫と脱皮しながら成長いたします。これが卵から孵化するところ。これが生まれたばかりの孵化幼虫。これが三霊幼虫。これが三霊幼虫が脱皮して成虫になるところです。コロモジラミはですね、かつては発疹チフスの病原体を媒介するんで恐れられてたんですけれども、衛生状態の改善によって激減しました。最近はですね、日常生活の中で目にすることはほとんどないと思います。頭ジラミはですね、今でも保育園などで時々発生しているので、見たことがある方ももしかしたらいらっしゃるかもしれません。実はですね、頭ジラミとコロモジラミはそっくりです。頭ジラミの方が、若干体が小さくて、色が濃い傾向はあるんですけども、携帯でも DNA でも、確実に区別することは困難です。で、分類学上はですね、別種として扱われたり、あるいはヒトジラミという同じ種の中の亜種として扱われたりしてきました。なんでかその生態は随分違っていて、コロモジラミは衣服につく、一方で頭ジラミは頭髪で暮らしている。というわけで、通常はコロモジラミと頭ジラミというのは同じ人の体の上でも住処が違うので、ほとんど交配、交雑は観察されません。で、大昔の人類は服着てませんでした。裸でしたから、その頃は頭ジラミしかいなかったはずです。そして衣服の発明とともにコロモジラミが進化したんじゃないかというふうに考えられます。そのような発想から、遺伝子の塩基配列の解析によって頭ジラミとコロモジラミが分かれた年代を推定することで、人類が衣服を着るようになった年代を推定するといった研究が行われました。ところがですね、近年世界中の頭ジラミとコロモジラミの集団について、大規模な遺伝子解析のデータが蓄積してきますと、実はそんな単純な話ではないと。で、頭ジラミからコロモジラミの進化というのは何度もいろいろな集団で繰り返し起こり、人の移動とともにですね、起源の異なる頭ジラミとコロモジラミが混じり合って、時々、頭ジラミとコロモジラミの間の交配が起こることもあると、いった具合に、極めて複雑な様相にあるってことが分かってきました。すなわちですね、頭ジラミとコロモジラミはある程度分化は進んでいるんですけども、一定の遺伝子交流がある、生体型、エコタイプとか呼ばれるんですけど、そういうもんであって、頭ジラミからコロモジラミの変化というのは繰り返しダイナミックに起こってきたというのが、現在の定説になりつつあります。一方、陰毛につく毛ジラミ、これは形態も DNA も頭ジラミやコロモジラミとは大きく異なっており、別属別種とされております。さて、進化的に人に最も近縁なのはチンパンジーとかゴリラなどの類人猿であるということは皆さんご存知だと思うんですけれども、それらにも特有のシラミがいます。このようにチンパンジーにはチンパンジージラミ、ゴリラにはゴリラジラミが寄生するんですね。
で、ここで興味深いのは、人の頭じらみや衣じらみはチンパンジーじらみに起源なんです。一方で人の毛じらみはゴリラじらみに起源なんですね。すなわち人には例外的に複数のしらみがついててですね、しかも頭や衣服にいるしらみはチンパンジーのものと、そして陰部にいるしらみはゴリラのものと起源なんですね。で、一体なんでこんな状況になっちゃったのか、人類の祖先で一体何があったのか、でクロマニオン人とかネアンデルタール人、どんなしらみがついていたのか、いろんな議論があるんですけども、興味は尽きないところであります。さて、ここに衣じらみを準備してあります。このように黒い布に留まらせてあります。衣じらみは人の血でないと生きていけない、しかも飢餓に弱いんですね。毎日血を吸わないと生きていけません。そのため衣じらみを研究するには、研究者が自らの血を与えて飼育維持しながら研究に用いるというようなことになってしまいます。それでは衣じらみに餌をやるところ、吸血するところをお見せしましょう。私の左腕から吸血してもらいます。この布を手首に乗せます。そうすると体温などに反応するんだと思うんですけども、しらみはどんどん私の皮膚に移動してきます。あ、吸い始めました。ちょっとチクっていうかヒヤッというか、そういうふうな感覚があります。それではしらみが血を吸っているところ、それを実体顕微鏡で拡大してお見せします。皮膚に興奮を差し込んで吸血しています。血の詰まった消化管が盛んに前動運動をしています。お尻の先についているのは血液を消化吸収した後の糞です。周りにたくさん散らばっています。これがさらに拡大したところです。血液が食道を通って吸い上げられていくのが見えますでしょうか。こうやって見るとですね、つぶらな目をしていて、なかなか可愛い顔をしています。実は、これらのシラミ類、さらにはトコジラミとかセセバイとか、一生を通じてですね、動物の血液のみを吸って生きている、いわゆる吸血性昆虫ですね、その多くというのは体の中に共生細菌を保有しています。これらの吸血性昆虫の唯一の餌というのは、脊椎動物の血液なんですけども、これはタンパク質や脂質などの栄養は豊富なんですけれども、実は特にビタミン B 群が欠乏しているんですね。それゆえ、吸血性昆虫の多くというのは体の中に強制微生物を持ってきて、でビタミン B を供給してもらって、でそれを受けることによって血液だけを餌に生きていくことができるというふうなことになっています。衣じらみや頭じらみの腹部には胃板、ストマックディスクという矯正器官があります。でその中に矯正細菌を保有しているっていうことは、20世紀の初め頃からもう顕微鏡観察による報告があって、詳しい、組織学的な研究っていうのが行われてきたんですね。例えばリースという人がですね、1930年代から頭じらみの生活感を通じての矯正器官の形成、そして矯正細菌の分布についてこのように非常に詳しい記載を行っているんです。なんですが、この矯正細菌正体は何か、これは長年にわたって謎だったんですけれども、2006年に私たちの研究によって明らかになったという経緯があります。それではこれから衣じらみの矯正器官、それを見ていきましょう。これが腹側から見た衣じらみです。血液の詰まった消化管の腹側に白い丸いもの見えると思うんですけども、これが胃板、ストマックディスクと呼ばれる矯正器官です。麻酔した衣じらみを生理食塩水中で解剖します。腹側の皮膚を破って消化管を露出します。すると血が充満した胃と一緒にこのように矯正器官が露出します。胃の腹面外側に付着するように存在していることがわかります。熟練の技でこの矯正器官を取り出すこともできます。カミソリでこの矯正器官の近くの皮膚に小さな穴を開けると、このように矯正器官が外に飛び出してきます。これを鋭利なピンセットでつまみ取ることによって
このように胃盤を単離して実験に用いることができます。それでは次にフィッシュ法という方法でですね、コロムジラミの体の中で共生細菌がどのように分布しているのかを見てみましょう。共生細菌のリボソームを認識してくっつく性質がある、プローブというものに蛍光色素を結合させて、それをシラミの組織や細胞にかけてやる。そうすると共生細菌のいるところにくっつきます。それを蛍光顕微鏡で観察すると共生細菌のいる場所が光って見えるというふうな仕組みになっております。それではこのフィッシュ法を用いて共生細菌がシラミの共生器官である胃盤にどのように分布しているのか、次の世代にどのように伝達されるのか、その過程を見てみましょう。これは一例幼虫の腹側にある胃盤における共生細菌の極材です。これが拡大像になります。これは 3D に再構築したものなんですけれども、胃盤の内部には、みかんの房みたいな感じでコンパートメントが放射状に存在していて、その中に共生細菌が極材しています。メッセイ虫ではこのように卵巣の基部に共生細菌が極材します。これが拡大像なんですけども、卵巣の中で発達中の卵細胞の後極に共生細菌が垂直感染しているのがわかります。これが共生細菌が極材している卵細胞の後極の拡大像です。リースによる、古い組織学的な記載と照らし合わせますと、このような対応関係になります。分子系統解析によってコロムジラミおよび頭ジラミの共生細菌というのは独自の細菌の系統であるってことを明らかにいたしまして、暫定学名キャンディデータス、リーシア、ペリクリコーラを提唱しました。ちなみに俗名のリーシアはシラミ類の共生細菌研究のパイオニアのエリック・リースを記念し、主称名のペリクリコーラはヒトジラミ、ペリキュラスとの関係を示しています。共生細菌がいるのは人のシラミだけではありません。さまざまな動物に寄生するシラミ類の多くがそれぞれに共生細菌を持っています。例えばですね、ニホンザル、これにはですねサルジラミっていうのが寄生しています。これはサルジラミの共生細菌の体内極材をフィッシュ法で可視化したものです。消化管の特に胃の部分の後半部の上皮に特徴的な極材が見られます。三例幼虫後半から成虫にかけてはですね、卵巣にも共生細菌のシグナルが見られるようになって垂直感染過程を示すものと思われます。これは幼虫における消化管後半部の共生細菌極材。これはメッセイ虫の卵巣内の卵細胞に共生細菌が感染していくことを示しています。分子系統解析によってサルジラミの共生細菌、これはヒトジラミの共生細菌とは系統的に明らかに異なることが分かりました。そこで暫定学名キャンディデータス、プクテラ、ペディセノファイラを提唱いたしました。またイノシシにはイノシシジラミが寄生します。イノシシジラミの内部器官を摘出して共生細菌の体内極材をフィッシュ法で可視化いたしますと、消化管の上皮にこのように散在したように特徴的な共生細菌の極材が観察されます。拡大してみますと上皮細胞の中に球状のスペースが形成されて、その内側内口に共生細菌が存在していることがわかります。メッセイ虫では卵巣膨大部にこのように共生細菌の顕著な極材が観察されます。またこのように卵の後極に共生細菌が感染し極材し垂直伝達されるような様子も観察できます。分子系統解析によってイノシジラミの共生細菌というのはブタジラミやウシジラミなど獣ジラミ属の共生細菌と近縁であること、そしてヒトジラミの共生細菌やサルジラミの共生細菌とは系統的に明らかに異なるということが判明いたしまして、暫定学名キャンディデータス、ヘマトピニコーラ、シンビオティカを提唱いたしました。
シラミ類の共生細菌の機能解析なんですけれども、ゲノム情報からの推定を除き近年あまり行われておりません。コロモジラミのゲノム解析の結果は2010年に発表されて、その副産物として共生細菌のゲノムも決定されました。約58万塩基対、大腸菌のゲノムの8分の1程度にゲノム縮小していたんですけれども、最近はサルジラミとかネズミジラミなんかの共生細菌のゲノムも決定されておりまして、ビタミン B 供給機能があるんじゃないかということは示唆されているんですけれども、実証的な研究はほとんどなく今後の課題となっています。私たちはシラミのみならずトコジラミ、クモバエなど様々な吸血性昆虫の共生細菌の機能、起源、進化に関心を持って研究に取り組んでおります。シラミ類の共生細菌についてもっと知りたい方はこちらをご覧ください。